Me ha dado. Qué bueno que aún tener. Oscar, por favor. Para el canje. Dígame que. 温泉 ミネラルと植物エキスで 肌の調子を整える メナード薬用ビューメ その肌好きだよ 君も使ってみて その年は走ってます 希望の時間で働いてます 社内に保育所助かってます タクシー運転手さん募集 第一交通産業グループ 三重県熊野市 乗り合いタクシー 地域の事情に合った公共交通機関です。家まで来ていただいて嬉しいです。全国に広がる第一交通の乗り合いタクシー、第一交通産業グループ。あ、風邪薬切らしてた。ドラッグストア開いてるかな。深夜もオープン。ウェルシア。あれ、薬残っちゃったな。お薬の相談もウェルシア。薬局混んでるかしら。ちょっと買い物してから取りに来ます。 預かりいたします。便利に使える。ウェルシア。いつでもそばで応える、支える。ウェルシア薬局、公共料金のお知らせも。お風呂上がりは肌が湿っていて髪パンツの引き上げが大変です。濡れただけはストールで履けるやけど。ラフリーは思います。自分でできるという自信が健康寿命を伸ばすのだと。できたら嬉しいやろ。薄型軽快パンツなら 2倍に広がるから湿った肌でも簡単にスルッと履ける。まだまだやれるで。薄型軽快パンツで健康寿命を支えたい。夏に向けて新作のを作ります。トマトのパスタのレシピ参考にしてみて。イタリアンかもしれないですね。おお、イタリアン。 これね、失敗ですよね、多分。え、自信ないのかな。食べる。新ダメですか。オリーブオイルを効かせた冷たいトマトソースにうどんを絡ませ、フレッシュトマト、温泉卵をトッピングしました。見た目はなんか赤くてドロドロした目で、でも味はなんか美味しいです。 あ、さっぱりして美味しいです。見た目をちょっと頑張って、人も頑張ってもらって80点。80点。厳しい。お店を始めて3年、今どんな心境ですか。こういう仕事がしたかったんだと思います。ということをやってみて、やっぱり仕事楽しいんでね。父親と母親の年齢になってからこういうことを考えてたんだ、こういうことを楽しかったんだっていうことがなんかよく今になって分かるような気がします。 思い切って始めてよかったじゃないですか。かつて、大将、ご覧だと威勢のいい声が響いた両親の食堂。料理は定食からうどんに変わりましたけど、温かい店の雰囲気は変わりません。健一さん、千佳さん、これからもみんなにとっての馴染みの店、守っていってくださいね。そして、太く長く続けていってください。 応援してます。はい、楽天通信です、ももちゃん。長浜っていいとこじゃん。そうですね。ねえ。琵琶湖の自然や歴史ロマンあふれる長浜城など見どころがたっぷりです。はい、秀吉ゆかりの地にゃ。そう。そしてうどん地蔵山石貨幣。うどんは1日60食、 金曜日限定のカレーうどんも人気です。そして8月に登場するのは新作トマトの冷製うどんじゃ。おかか。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。 ジャムのお店を始めたご家族のお話です。花に囲まれた可愛いお店です。ご飯ジャパン、この後すぐ。東京アイアイザラ。お皿だけのおさらいですが、飲めば絶対もらえます。
幸せのアイアイザラ金麦でも金麦のオフでも初夏でも春の山菜が採れる奇跡の山ラスカン。山の厳しさを乗り越え極上の山菜を目指します。ご飯屋さん、この後すぐ。取れた。